い、皆さんこんばんは。重たい週明けの気分をサッカーでちょっと明るく、週明け11第81回、本日は11月11日の月曜日の夜8時5分スタートになりました。YouTube 本体のサーバーが大プログラム中だったそうで、我々も大いに迷惑しておりましたが、スタートしました。時間が押しているので早速ヘッドラインニュースからいきます。今週もマナちゃんに読んでもらいます。よろしくお願いします。はい、サクサクと行かせていただきます。はい、まず J& 代表トピックスです。1番、U17 日本代表ワールドカップベスト16で敗退。2番、新ユニフォームは迷彩柄、いや空柄です。3番、超監督1年の指導者資格停止か。4番、ACL 決勝第1戦浦和はアルヒラルに惜敗。5番、J1 優勝争い過熱、 FC 東京が再び首位浮上。その中のピックアップは、新ユニフォームは迷彩柄、いや空柄についてです。2年に1度、変わる日本代表ユニフォームが6日アディダスジャパンから正式発表されましたが、その戦闘服、それが戦闘服さながらの迷彩柄デザインに波紋を呼んでいます。このユニフォームは来年開催される東京五輪でも着用されるもので、我が日本代表は平和の祭典たるオリンピックミリタリールックで挑むことになりそうです。発表前にユニフォームデザインがリークされた時点から様々な批判があったためか、ユニフォーム発表の場では迷彩柄というワードは一切使われず、あくまでも浮世絵から、使われた空柄、日本晴れデザインだと JFA は言い切っていますが、いやこれどう見ても流行りの鴨柄ですよね。ただ周囲に同化されることが鴨柄狙いですから、ゴールキーパーだけは緑色の鴨柄にしてもいいかもしれませんね、というピックアップです。参謀長よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。では、特に私からこの5本について触れることは本日ありません。次の R ニュース5本に行ってもらいましょう。続けてマナちゃんお願いします。Rリーグ編のトピックスです。1番、ホンダ FC JFL 4連覇おめでとうございます。2番、今治は4位以内確定、 J3 昇格へおめでとうございます。3番、ムサリクは観客5,284人、最終戦に5,703人入ると J3 要件を満たす。4番、地域チャンピオンズリーグ決勝ラウンドの4チームが出揃う。5番、 JFC 宮崎、与那城丈司監督が退任。その中のピックアップは、JFL ネタ1番2番3番まとめてでございます。JFL はこの週末に第27節が行われ、3節を残して大きな動きが相次ぎました。まず首位のホンダ FC が、2位のソニー仙台が引き分けたため優勝が決定、これで4連覇となりました。また3位 FC 今治も1対0で丸安岡崎にも勝利、5位ホンダロック、6位三重が共に引き分けたため、これで JS リーグ参入要件の4位以内を確定。観客動員面でもすでにクリアしており、来季の J3 入りを確実なものとしました。また4位の東京武蔵野シティはテゲバジャーロ宮崎に0対1と敗北するも、武蔵野陸上競技場には5,284人の観客が詰めかけました。これでホームゲーム残り1試合で5,703人以上集めると J3 参入要件となる平均2,000人をクリアすることになります。師走の武蔵陸で歴史が動くのか要注目です、ということです。参謀長よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。それでは、この R ニュース5本も私が今日深掘りして広げる時間がないので特集に行きましょう。お待たせしました、特集です。地域チャンピオンズリーグ1次ラウンドつい昨日までやってましたが、金土日、はい、この3会場11月8日からスタートしてました。早速ですね、いきますよ、いいですか。高知会場からいきます。高知会場の
1試合目から、広島対京都、現地取材週明け取材班として行ってましたラーテルさんが私の今横にいるので、はい、ラーテルさんにこんばんは喋っていただきながらやりましょう、はいはい、では動画スタートお願いします。見てないでどうぞ。僕は現地にいないのでよく分かってないの。もうこの試合はまだコーチがこの日第2試合だったので、お客様あんまりいないんですよね。少しあんまりいない寂しい感じで、まあこれから大会が始まるんだなっていう空気の中で行われている試合なんですけど、まあ一進一退という感じの展開に私には見えたんです。まあ、ややっぱりオコシアスの方が力があるかなというところで、ただまあ SRC もさすが中国チームの、優勝チームなので、個々の力、十分あるチームでありましたね、うん、両チームの試合前の雰囲気とかなんか、いやもうすごくね、オコシアスは緊張してましたね。オコシアスの選手は、SRC の選手は非常にリラックスしていて、まあ、両チームとももちろん前日からコーチに入っているので、朝早くても全然問題ないんですけど、まあ、オコシアスは非常に緊張感がある石田監督を筆頭にですね、この戦いにかける思いというか、まあ、それは本当に感じさせましたね。まあ、オコシアスがやっぱりこうやって前にこの試合もガーナ人の選手、そしてボランチもガーナ人の選手がいるということで、前の圧力かなり強いんですね。先発はイブラヒムですか？イブラヒムとあとサバンというボランチ選手。ボランチがサバン、まあ、サバンという選手は本当にいい選手だなと思いました。前者の鹿児島の時怪我してしまって結構出てなかったんですか？彼は、なんていうんですかね、派手さは全然ないんですけれども、本当にいいところでボールをちゃんとインターセプトしたり、まあ、それをこう繋いだりというところは非常に確実なプレーをする選手ですし、まあ、イブラヒムとかエリックは結構ね、スピードとかこう爆発力みたいなところで注目されます。つまりクミちゃんはベンチスタートだったってことですね。そうですそうです。切り札としては、ね、はい、温存、まだ温存しているというか、ね、はい、勝間選手がスタメンなんですか？いや、勝間選手もベンチ。この試合は脇選手。あ、なるほど。で前半は0-0と。これ、まあ、これイブラヒムですよね。うん、まあ、イブラヒム選手も、まあ、私が関西行った時にインタビューしたのを覚えててくれて、すごいニコッと笑って。勝本選手出てる。あ、途中から出てきます。はい。ちょっとね、やっぱり攻め、なかなか点が取れない雰囲気だったので、後半の途中から勝本選手入りました。でこれがドファー、まあ、ここも勝間選手がキ ー,、まあ、キープして、やっぱり勝間選手が入ると前線に起点というかちゃんとためが作れる、ね、うん、ので、なんていうんですか、攻撃のチャンスが、いや、これ早いな、これ早いですよ、ブランチの選手が、でうまい、少しこれ、これがもう6人ですから、はい、それは決める、決める勝間選手70分いや、もうヒールパスからの逆サイ展開、うん、ビューティフルですね。だからもう あれをされちゃうともう SRC としては突き切れない。あれはね、うん、さあ反撃、うん、でこれ同じような感じ でもう危ないじゃないですか、危なかった、これはね本当にこう惜しかったです
ね。試合終了。終わりですね。いやー、石田監督ヒヤヒヤもんでしたね。いや、もう本当にヒヤヒヤしたと思いますね。この後試合後コメント入りますか。石田監督だけ入ります。じゃあ聞きましょう、はい、そうですね、まあ、なかなか点が入らない展開になりましたけど、またあとシュートもそこまで多くは出なかったというところではあるんですけど、まあ、こういう展開になることも当然想定していましたし、まあ、ベストシナリオとはいかない中でも、もう最終的に何が必要かというのはもう勝つ、 1-0 でもどういう形であっても勝ち点3を取ることというのが一番大事なことだったので、はい、いかにこの大会の重要さとか、この1勝を大切に思っているのかというのが伝わる試合内容だったなというふうに思っているので、やりづらかったです、うん、そうですね、本当にもう勝ち点1、得点1が勝敗を分ける大会、はい、まあ、それが 3試合連続で続くというところで、どのチームも本当に辛い戦いになるとは思ってます。ただ本当に全員が同じ条件の中で1位のみが勝ち上がるので、最上位にこの4チームを権利を手に入れるためには、やっぱりそういう強敵、同じ状況の中で苦しい中でもしっかりと自分たちの力を発揮できるチームはやっぱり勝ち残ってくるというふうに思うので、本当に強いチームばかりが相手になりますけど、それでも自分たちがやってきたことに間違いないんだと、自分たちの力を信じて自信を持って明日の試合にまた臨んでいきたいなというふうに思います。監督のコンディションはいかがですか。良好です。昨日も、はい、選手たちのミーティングの時にちょっと前まで僕誕生日だったんですけど、あ、おめでとうございます、サプライズ。そうですか、じゃあ選手たちそんな準備してたんですね。準備してたのか、急遽だって気づいてたのかなっていうのは分かんないですけど、やっぱそういうのも本当にありがたいなと。じゃあ昨日は監督の誕生日を利用してっていうと言葉悪いですけど、それでまたチームが勝つとまとまった感じもあるんですかね。まあ、まあそれも一部だと思いますけど、もともと選手たち自身が自分たちで考えて、で雰囲気も作って、問題が起こったらピッチ内で解決してっていうコミュニケーション能力も随分向上してきましたし、判断力や決断力もついてきたなというふうに、それがピッチ内外で両方反映されてるのかなというふうな頼もしさっていうのは。そうですね、はい、はい、以上が、1試合目の試合後石田監督のコメントでございました。午後の試合見ましょう。高知ユナイテッド対ブランデュー弘前、早速動画スタート、はい。まあ、ここさっきの試合の次、まあ、1時間後なんですけど、まあ、一気にですね、高知の人たちが集まってきてですね、非常に賑やかな雰囲気になりますね、はい、でこの試合は本当にね、強度が強くて、お互いこう削り合うように、うん、弘前が非常にそういうタイプのチームだということもあるんですけど、コーチ、はい、1対1で負けないように、負けないようにという、そのコーチもそこに対してがっつりこう組んでいくというか、うん、そういうゲーム、本当にこう熱い、もっと上に抜け出してるね、これは惜しかったですよ、ポストに当たってもない、これも先制かというところだったと思います、ね、てコーナー、これもこのゴールまでぐちゃぐちゃっとなる、うん、はい、なかなか入らない。だからどちらかというとやっぱりコーチが押してるんですよ。あと PK はないのかなっていう感じでしょ。こういうプレーが結構続くんですよ。弘前選手戦ってますね。これも負けないように。これも引っ張ってシャツ。はい。押す。もうさ、これもファールですね。アシスタントレフェリー旗上げました。はい、これファール集ですよ。ここは。はい。まあ、いわゆる体張って止めるっていうね。はい、もういいっていう。カード出てないですか。これでこれ出ますね。さすがに出ますね、はい、今ね、出ますね、はい、いや、初戦が大事って分かってるわけじゃないですか、弘前の選手たち。おい、これもなかなかエキサイティング。これこんな気が、雨あられですね、これ今ちょっと画面の右サイドしか出てないですよねっていう大事ですそうですね、おっとこれ来る、これいい、これも入ったかと思いましたね。ただね、こういう風にね、弘前すげえゴール最終のところで頑張るんですよ。いい、これもドバンと、まさにうんこ守りとはこのことだ。そうですね、素晴らしい。僕はこういううんこ守りも大好きなんですよ。前半終了です。
ね、勝つための戦略なんだっていうね。さあ後半 0-0 だったんですね、前半あんだけシュート打っててね、しかも気温暑いんでしょ。暑いです、25度、ね、だからもう本当に給水タイムこそなかったですけど、非常に力高くですね、これ3日間続くんだもんね、この気温で、はい、まあ、結果的に同じ天気が3日続きましたね、はい、皆さん見てる皆さんに想像を膨らましてほしいんですけど、これも入んない、そこはファーで今足を伸ばして欲しかったシュータリング、そしてこれがうまい、入った、素晴らしい、これがやっと入ったコーチの先制ゴール、この時が一番盛り上がりましたね会場がの、なんていうんですかね、ずっと出なかったこう便秘がこうガッ解消された解消された感じで、もうすっきりした感じがあったんですよ、ね、お守りで守りきれると思って改便っていうね、あの、まあ、弘前も守り一辺倒じゃないですよ、このカウンターで、うん、カウンターするんですね、はい、でもう本当にゴールに迫ったシーンしかこれ編集してないんで、他にはこうボールをキープしている時間帯とかもあったんですけど、あ、これはねちょっとミスです、彼、うん、自分で打てばよかった、うん、ちなみにまだ 1-0 ですもん、まだ 1-0 です、残り20分間ぐらいですかね、はい、多分ね、おっと、これはボレーがまたコーナーキック蹴った選手のところに転がって、上がった、そこヘッドでいった、同点と、いやー、北津選手リメンバー75分です、うん、あと15分だ、はい、これはコーチもうピンチ、これないな、これはちょっと変なバウンド、これがですね、なんと PK です、そう、これよく見ると押してるんですよ、あ、そう、はい、あら、そしてこの PK を足止めて、いやーコース読んでたけどキーパー、はい、86分です、こじ開けたって感じですね、こじ開けた感じですね、やっと2点目だっていうね、ただ弘前も負けられないですから、ここはここから同等の攻め見せますよ今当たった選手がもしもしゃがんでいたらゴールだったか、味方ですからね、はい、でここがね、あっ、これ出過ぎてるよ、これが、あれ、こうなる、こうなって、ここでゴールキーパーがジャッカルだ、ジャッカルをしようとして、これでリーチマイケルって感じですね、はい、なって、これが、イエロー、関節フリーキックですねここからのすげえ、これアディショナルタイムですよ超面白いこの動画、これ向こうの過激ね、お前出ただろう出ただろうと、これで直接じゃないじゃないですか、はい、誰に最初出すと思いますって皆さんクイズですとか僕ねこういうシーンよく見る、僕ね3番に出してほしいんですよ、ドン、でも打っちゃうんですよ、これが、ね、打ってるポストなんですよ、いや関節なんつうのみたいなさ、誰かに当たって入りゃいいみたいなね、ただ僕はあそこでファーにやってほしいっていつもね試合中のファンの人は直接行かないでね、そう関節だからね、裏を書いてほしいな、あ、終わっちゃった、そして終わりですよ、本当にだから本当、あのもうひざまずいてますよコーチの選手が、激闘だ、いや激闘、いやもう本当、あ、まあね、1年間の積み上げっていうかそういう部分で、まあ選手たちは非常によくやってくれたし、うん、あとはね、そこの質の部分とか、自分たちが上行くためにはやっぱりそういうところが、上がっていかないとダメなんですけど、まあ、最低限のファイトであったり、サッカー、フットボールでの戦いっていうか、そういうものを、出せたと思いますし、まあ、結果的に、今日負けたんですけど、まあ明日につながるって言ったらおかしいけど、まあ、そういうのはないんですけど、勝負の世界に、まあ、この子たちの成長っていうか、その部分はすごく感じれたので、嬉しく思います。いや、まあ、はっきり言えば地域的にハンディがあって、しょっちゅうそういう強いチームとはできない、でもね、青森山田がそこで日本一でいるように、やっぱり僕たちも、まあ、そこを、まあ、言い訳っていうかそこにはしたくないんですけど、そのハンディの中で、まあ、非常にって言ったらおかしいですけどよくやってくれてると思うので、まあ、今後のねサッカー界っていうかその地域リーグ含めて JFL だったり JFL だったり
そういうまあレベルは低いですけど、その中でやっぱりそういう戦いをして切磋琢磨してレベルが上がっていくので、ちょっとトルマン取ってこっちが攻めます守りますっていう、まあそういうサッカーをしてたら、まあ今ね、まあ戦術が先にあって頭でっかちな人はたくさんいると思うんで、でもやるのは人だし、やっぱハートがストレッチだけしよう、ね、人を動かすっていうところを僕は表現したいし、あの1戦目はすごい厳しい戦いになるっていうのはもうあの予想できてたことなんで、あの、まあ、やっぱり勝ってよかったなと思います。やっぱりあのブランデューさんがね、ああやってこう粘り強くあのやってくるっていうのはもう分かってましたし、あの、まあ、こういう戦いをねあの避けてはあの勝利は来ないなっていうのは分かってたんで、はい、あとはやっぱりあの本当にうちはもうみんながあの交代したメンバーも、それ以外のメンバーも全員が準備できてたっていうのが本当に今日の勝因につながったのかなと思います。そうですね、まあ、今までも僕もあのクラブもやったことはなかったところなので、あのどうなるのかなと思ってたんですけど、まあ、やっぱりあの今日もたくさんのお客さんが来てくれましたし、あの声援はすごい励みになりました。まあ、やっぱりあのいいあの気分を乗せてくれるねいい選手たちが多いんで、やっぱりあのみんながこう一緒になって戦える、あの普段からやっぱりいい雰囲気の中でやってるので、まあ毎日あんな感じでやってますけど、はい、はい、以上が、両チームの監督のコメントでございました。もうあの内藤さんなんてもうね、アントラーズの元選手としては我々世代としては超懐かしいし、広げたい話いっぱいあるんですけど、今夜は広げられないので、改めて来週とかにも話したいと思いますが、早速高知1日目終わって、初日終わって京都と高知が勝ち点 3-3 になったということでね、はい、ね、分かりやすい 3-0-3 あのね、勝ち点が 3-3-0-0 でね、はい、で、早速2日目行きましょう、はい、2日目の第1試合は、SRC 広島対高知です。高知ユナイテッド、はい、見ましょう。はい、ドン。同じ日みたいですよ。この天気が。さっきの動画みたいな。ですよね。日差しが影が全く同じみたいな。さあこちらはどうでしょう。これはですね。昨日終わっての今日。昨日終わっての今日ですよね。私があのやっぱり2日目ということで、うん、カメラ位置がいいポジションになってる。なるほどなるほど。あ、初日は結構エンディング、2日目から堂々と行きましたね、はい、入ります、いきなり入りますね。これはもうコーチ先生が昨日とは違って、はい、ね、2日目はただやっぱり先制取った時はこの喜び方、うん、これは地域チャンピオンズリーグならではというところだと思います。これがどうキーパーせず、それがですね、このまま速攻につながるんですよ。コケルが後ろから追い越してきた選手の縦パスからのこの素晴らしいカウンター、入ってこれで2対0と、これでね、ほぼ勝負を決めましたね。なるほど、このボールで。そしてこれが終了、前半終了間際、ゴールキーパー弾く、それを詰める、ただこれがオフサイドでございますね、はい、でこれと同時で、前半終了と2-0 です。ただまあ、SRC の選手はどうですか、これちなみに前半いっぱい走ってる感じですか。2日目ですね。さすがに疲れてますよね。疲れが出てる気はしましたし、まあ、実際この後の選手も出てるんですけど、疲れてた、ね、前日も目いっぱいやってるんですね、はい、そうです。スタメンはどのくらい変わってるんですかね。2、3人しか変わってないんですか。それほど変わってないです。ベストできますもんね、2日目まで、ね、1戦目、2戦目。じゃあ後半始まってます。もうこの試合はまあ皆さんもご存知だと思いますが、大量得点が入ったゲームなので、もうゴールシーンのみ、これ3点目、46分後半開始直後ですね、もう この時点で3-0、もう今日ちょっとね、どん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 入るね、楽に崩しちゃうんですね。これがですね、これの関数で簡単に抜けれて、うん、5-0と80分、
まあ結果を知って見てますけど我々、はい、点差はね、絵で見るとまたインパクトあるな、ね、このゲームで、この試合で途中から出てきた選手が非常によく点取った、この後半の部分ですね。だからやっぱ走れるんですね。いやもうコーチになっていったら監督はもうローテーションを考え始める点差なんですよ。そうですそうです、うん、やっぱり3日目のことを考えた、はい、怪我しちゃ困る選手とか、はい、どんどん変えてるんですよ。でもこう出てきた選手が決めていく、ね、決めていくっていう一番いい形です。超理想的ですね、はい、それでこれで、終わりです。まあ、非常に、SRC にとっては、まあ、屈辱的だと思います。 SRC2 連敗、はい、ね、今年は終了。さあ高知2連勝で、リーチ、うん、この後ちょっとですね、ダビですか、ちょっと落ち込む、ジェローム選手を慰めた菊池勲監督に、私が来た時にボールがあまり来ないので、いけると思うよ、うん、ディフェンス、相手のディフェンスが背が高いだけ、うんうん、上いいでも、うん、足が薄いだから、うん、スタイルが全部行くみたいな、うちの真ん中からボール全部取られる、うん、取られる、うんうんうん、ちょっとこっちがボールが、うん、ボール出てこないから、そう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 、だからちょっと下がっていき、うん、いきそうになっちゃう、うん、下がジェローム選手も下がってもらおうとしちゃうけれども、でもそうすると前もいなくなっちゃうしっていうところで、こうなかなか難しかったです。めっちゃ難しい、多分でみんなもピューなんか動けない、なんか疲れた、うんうん、ちょっと疲れてる感じがする、はい、うん、はい、それが、じゃあいつものみんなとはちょっと調子が違う、違う、うん、昨日負けたんですけど、うん、でもなんかいい試合でくる、うん、なんか相手チームも友達がおるんでね、うん、友達が、あ、じゃあいい試合よ、なんか強いチーム、うん、で9の試合見たら7対0見たら、うん、どうしたん、うん、サルシンどうしたんみたいな、で私の方がみんなが疲れた、うん、私も見ても動けないし、動けてないボールすぐ取られる、取られちゃう、うん、やっぱりそういうちょっとしたところでこうフィジカルのちょっとコンディション悪くてっていうところですかね。日本武選手自身は今広島で働きながらサッカーをしてますけれども、そういう生活自体は、楽しんでますか、エンジョイしてますか。いや自分は私はなんかプロ選手みたいなんですけど、で、今プロ契約がなんかないだから、うん、SRC やって、うん、仕事、うん、金のために仕事やって頑張る、うん、頑張ったら、うん、プロ契約はチャンスあると思う、うんうん、そうですね、だから試合に出て活躍したりすればってことですよね。試合出て1点取って、うんうん、なんかやっぱりなんか選手がなんかそっか好きの人が日本人でもみんなプロになりたいね、うん、プロの方がいいね、うんうん、私はプロのためにナイジェリアから日本に来た、で、うん、まだ25歳なんですけど、うん、チャンスあると思う、チャンスありますよ。あの昨日から私もここの会場に来て、やっぱりコーチの応援の方たちがもちろんあのすごく声大きいんですけど、メインスタンドに座ってるらっしゃる方々もコーチのチャンスの時とかゴールが入った時の歓声がやっぱすごくて、でなかなかこの地域リーグのカテゴリーだと、まあ、私もいろんなところで見ますけど、こういう、こう会場が全体になってわーっと盛り上がる感じっていうのが作れてるところっていうのはそれほど多くはない中で、そういうのをやっぱりリーグ戦の時から感じながらプレーされてますか。そうですね、日頃から本当にたくさんの方が応援してくれてて、うん、で、なんすかね、まあ、高知の県民性っていうんですかね、はい、まあ、それもあのすごく温かい人が多いので、うんうん、まあ、そういったところがなんすかね、こういう試合での歓声だったりとかそういうのにつながっているので、なんすかね、すごくありがたいですね。あの横竹選手自身は、クラブの前身のアイゴッソの時代からコーチに来てプレーしていて、このクラブの在り方とかがこう変わっていく中でこうずっとそこに、所属しながらプレーされてきましたけど、その流れの中でこの町というか高知という町がこのチームを見つめる目っていうのが変わってきたっていうような実感みたいなのをお持ちですか。
そうですね、年々やっぱり応援してくれる方たちやスポンサーの方たちが増えてきてくださっているので、まあ、それはすごく感じますし、またここで昇格という結果を出せればもっともっとそれが広がるんじゃないかなっていうのはすごく感じますね。高知で開催されているけれども、はい、皆さん宿泊でチームで宿泊で高知に泊まっていると、はい、まあ、なかなかこうリーグ戦とかではない、はい、状況かと思うんですが、はい、昨日ご子息が、はい、お父さんとバイバイしなくちゃいけないのをめちゃめちゃ泣いて、はい、私目撃してたんですけれども、はい、あれもやっぱりここの会場でやってるのに、なんでパパは今日違うところに行くのっていう感じなんですかね。そうですね、いつも日頃リーグ戦だと一緒に帰って、で特にそうですね、息子はちょっとずつ分かってきてる年頃なので、うん、やっぱ僕がサッカーをしているところを見た後っていうのは、うんうん、一緒にいたい、一緒にいたいし、もっと、うんうん、なんですかね、父親っていう存在がすごく大きくなるんですね、サッカーをやった後なので、なんか、ね、近くにいたいわけですよ ね、ヒーローだから自分のね、すごい甘えたいなっていう気持ちがすごく大きくなるんだと思います。だからあれですもんね、そのアウェーとかではなかなか連れて行けなかったりするから、ここに来るわけだから、ね、いつもは一緒に帰ってるのになんで今日はダメなんだっていう、ね、パパともっと近くにいたいのにっていう、はい、でもパパ冥利につきますね。そうですね、嬉しいです。3、2、1、はい、みんなで J フリー行きましょう。ありがとうございます。はい、ということで、午前中の試合を、2日目の午前中の試合を見ていただきました。この時点でね、こんな感じで、はいはい、では午後の試合見ましょう、はい、どうぞ。オーシアス競技、まあ、1勝と、はい、まあ、ブランデューいっぱいですけど、十分この時点ではまだ可能性を残しているという状況ですよね。まあ、午前中の結果を分かっててやる2試合目っていうのはね、うん、勝ち点の計算とかっていうのが割とクリアにしてね、うん、まあ、京都としてもこれは絶対取んなきゃって、ね、そうです、うん、弘前も勝ち点3で並べば最終日に希望があるっていうね。早速京都の右サイドからの崩しでしたか、うん、今この試合はクミ、エリック、エリック、クミちゃん入んない、あ、入ってないの、入んない、クミちゃん先発ですか。先発です、うん、イブラヒムベンチ、イブラヒムベンチ、なるほど、もう石田監督もう考え抜いてますね、そこら辺のね。確かサバンもこの試合のベンチ強度ね、うん、いやこの足がピョンって伸びるスペース出てる、ドンと、この試合は割とこう慎重ですよね、両方とも、まあ、勝ちたいんだけど、負けたくない気持ちもやっぱ強いんですね、うんうん、クミ、エリックが持って真ん中、そしてこれが、ただね、やっぱり、すごく思ったんですけど、はい、コーチラウンドなので、コーチの試合の時にはすごくお客さんがいるんですよね、うん、だけどそうじゃない試合の時はガラガラになるわけですよ、うん、それは残念だね、残念だし、見てほしいんですよね。だからなんかね、だってさ、仮に JFL 上がったらそういう対戦するチームかもしれないわけじゃないですか。そうやっぱり僕は本当、去年の松江の時も思った、うん松江シティの時だけなんかお客さんいて、終わっちゃうといなくなっちゃう、やっぱりね、寂しい。なんだかんだ言って観客がいっぱい入ってた試合の方が僕の印象にも残ってるんですよ、ね、うん、みんなで盛り上げましょうよ、選手たちもこうテンション上がるしね、選手たちも。あ、前半終了、あ、意外と 0-0 だったんだ、はい、慎重なゲームだったんですか、はい、まあ、失点しないっていうことを割と重要視したやり方をしてたんですかね。やっぱりこう先制されると厳しいというのはどの時におっしゃってる。意外と私のオコシアス京都の下馬評というか、私の中のね、あれは
割と第1戦第2戦でね、うん、2,3 点ずつ入れて、うん、ね、こう他を圧倒する、うん、あ、これが入ります。そしてここで石田さんガッツポーズ、もうなんかあれですね、こうもう青春映画みたいですよ。ジョホールバルみたいですね。今ジョホールバルみたいな喜び方わかる人には分かると思うけどっていうぐらいのもう精神感覚みたいなスローがさすがラーディオさん。あそこで野人岡野さんがこう抱きつきに行くみたいなのとなんか分かりますよ、そのぐらいのテンションですよ。おっと大チャンス、カウンターですか今の弘前。っていうか今気づいて今コメントしますけど、弘前アウェイピンクユニなんですね。いや、これがホームです。あ、これホームユニなんですか、はい、おっと、これもこれホームです。そうっすか、はい、なるほど。これはクミ、クミだ、クミ、クミ、クミちゃん、打ってるよ、その距離、まあ、結構雑だな、クミちゃんだよ、ね、あれは雑だな。あれはエリックの距離ですから、エリックの距離なんですけど、まあ、勝松選手がこの試合も途中から出てきてますね、今ちらっと映りました。いや、そのさっき言いかけて、僕はもっと2点差、3点差つけるね、グループなのかなと思ったら、うん、このずっと 1-0 っていう僅差が、はい、この京都のね試合だったんだなっていうのはね、はい、なかなか点が入らなかったんだと。だからそうですね、あの相手もねしっかりやっぱり起こしやす対策、はい、ただやっぱり石田監督はそのリーグ戦の中からも、うん、あ、うん、はい、接戦、はい、要するに1対0とか、うんうん、そういうゲームを制してきたっていう実感が持ってるんですよ、うんうん、だからそういうゲームでも勝ち切る、うん、チームを作ってきたという、はい、はい、まあね、はい、そういうことですよね、はい、ユノゼロをね、はい、あ、ね、そういうゲームをね、うん、想定しているチームですけどね、ただ石田さんの本音は今の組の今のは決めてくれっていうね、俺の気持ちを楽にさせてくれよっていうね、まあ、そうですよ、そうですよ、だって1対0って全然セーフティーリーグじゃないですからね、この相手に対して90分終了間際、はい、もうで弘前も力ありますから、もちろんですよ、うん、いい逆サイドチェンジじゃないですか。間合い詰める。打つ。ああ、だから弱かった。かわしてシュート。ちょっと弱かったですね。かわした瞬間までは理想的でしたけど。さあ、勝松選手がチェイシングして、ポーンと浮かし、うまい。うまい。これはうまかった。これはうまいなと思いました。いつもの勝松さんって感じです。あ、終わった。終わって、もう、弘前の選手は。まあ、弘前はこれでね。2連敗で終わったっていうことですからね、こういうことになるんですよね、光景がね。2日目でしたよ。あのチームのコンセプトを、まあ、1年通してブルーズにやろうっていうところがまず一つと、まあ、当然その中で、自分の特徴だったりとか強みってそれぞれ別にあるとは思うんで、その強みを出したいとか自分が考えるサッカーをやりたいっていう選手の気持ちも当然反映されてるとは思うんです、はいはい、試合の中で。だからチームとしてその苦しい時にどういうことをやって勝ってきて勝ってきたのかっていうところを一つ明確にしているので、だから何か流れがおかしいなってなったらもう一回それに立ち返ろうという原点的な原点のようなものが少しずつ備わってきてるのかなというふうに思います。すごいやはりその成長してるなというふうにはいろんなところで感じられますね。例えば苦しい時間帯とか本当は正確につなげたいけど、はい、今は最低限外に切った方がいい、それが結果的にプラスに働くっていうのはその瞬間にどこまで考えられるかっていうの難しい部分だと思うんです、そのもうプレッシャーのある中で。でもなんかそういう、あ、これは外に切ってもいいんだっていう捨てる選択っていうのができてきてるんじゃないかな。でベンチがこうしろあしろっていうことよりもピッチ内で多分考えてコミュニケーション取って決断してることがかなり増えてきているの で当然ハーフタイムに修正はしたりとか微調整はベンチの声からかけますけど、でも実際にそんなにベンチの声届かないですし、理解は、はいはい、まあ、それも含めて分かった上で、あとはもう選手たちにこうもう信じて出すっていう
ことの繰り返しですね。やっぱそういう中でこういう点差って結構割と多かったんで、でまあギリギリ引き分けとか、あのギリギリ勝ち越したとかっていう試合を積み重ねてきた経験もやっぱり大きいのかなとは思います。本当に今振り返ってもどの試合も楽な展開なかったなっていう、でそういうなんかあれなんですよね、楽な展開にならないことがやっぱ最初はネガティブだったんですよ。まあ、圧倒できるだろうっていうふうに望んで、なんか苦しんでる状態が良くないみたいな感じの空気感って結構多かったんですけど、最初の頃は。だけどやっぱり大事なのは1対0でも2対1でもやっぱ勝つこと でそうやって勝ちを積み重ねてきて優勝した、まあ、前者に関しても決勝まで行けたっていう、前者もやっぱり1点差のゲームも多かったですし、あの逆転先制された後の試合もあったっていう、やっぱりいろんな経験っていうのは選手たちの身になって今こう実践として実際にこの大会でも表現できるようになってきているのかなと思います。自決を勝ち抜くっていうか、まあ、そういう狙いでみんな来てると思うし、1年間それにかけてやってきた選手の思いもあるし、まあ、その中でいろいろ作戦考えた時に、まあ、失点してしまったらやっぱり早い時間帯で、勝負にならないっていうのは、まあ、ある程度、まあ、他のリーグって言ったらおかしいですけど、昨日も言いましたけど東北リーグ、はい、そういう相手が少ない中で、まあ、どれぐらいできるのかなっていうのが正直なところで、はい、それに対してどうやって戦っていくか、まあ、チームで、まあ、決まり事を含めて、守備のところも手を抜かずに前からみんながハードワークするっていうのが、まあ、自分のやりたいサッカーって言ったらおかしいですけど、そういうとこなので、まあ、そういう部分では、昨日も今日も前半は、まあ、プラン通りって言ったらおかしいけど、はい、そういうとこまで行ったんですけど、あとの、まあ、交代のとこ含めて、そこから実際にパワーアップできるのかっていうとこ、まあ、選手の層もそうですけど、まあ、そこの見極めの部分がまあね、結果っていうか結果出せてないんで、まあ、自分の責任が、はい、一番、ね、大きいところで、まあ、選手は何も、悪いっていうか、のびのびプレーしてくれたし、はい、まあ、この試合、2試合負けましたけど、はい、満足の、まあまね、負けて満足はないんですけど、あとは、まあ、そこもどんどんもうちょっとレベルアップしてきたら、そういうチームにも戦って放り込んでくるチームには、まあ、そうやってお互いそれを受けて立って、その中でもボールを浮かすんじゃなくてトラップして収めて、サッカーするっていうところで、まあ、自分たちが握って、そういう相手を崩して勝てるような、まあ、逆に言えば僕もずっと鹿島でやりましたけど、それで 1-0 とか、逆にそういうことを時間使うとか、サッカーのずるさを出しながら勝負つけていくっていうところが目指すところなんで、はい、ここにか、以上が、試合後のコメントでございました。2日間終わったコーチラウンドの今、2日終わった時点での勝ち点表で、高知6、勝ち点6、起こしやす6、得失点差でプラス8で高知ユナイテッドが首位で2日目を終えたと。さあ3日目は高知対起こしやすが直接対決で、このどっちが首位突破になるかと、もしくは他会場の結果によってはワイルドカードを出るかなみたいなことがあります。さあ、実はこのコーチラウンドでさまざまな方に試合後お話聞いてまして、内藤監督もそうですし、いろんな方に聞いて、実はこの今日の放送では、流しきれないたくさん、いい話がいっぱい聞けてるので、また別の企画、別の機会で、お送りしたいと思いますので、コーチ現場でね、インタビュー出ていただいた方にも、まあ、お礼を兼ねて、あと大丈夫ですよ、皆さんが発した言葉ちゃんと時間作ってやりますからということを、お礼を兼ねて私から
お話しさせていただきました。それでは次のグループいきます。時間を押しているので次のグループ、石川県グループ A に行きましょう。初日1日目が11月8日の金曜日、刈谷対福井というこのね、いるし名門対決、うん、はい、もう何度もやってるから、チキシールといえばこの大御所2人っていう感じで早速見ましょう。動画スタート。福井選手初日いいですね。これ福井と金沢会場っていうのは大体、まあ、車で行ってもすぐなので、もうほとんど福井としてはホームっていう雰囲気で、かなりのサポーター金曜日からもすでに来てましたね。唐突に喋ってますが、現地取材に行ったレオ君が、週明け取材班のレオ君が今声で出ております。もうラテルさんではありません。じゃあどうぞレオ君、はい、どうぞ。まあ、いい会場ですよ。これもこれ、こっちがサブグラウンドなんですけど、で、これがカリアの試合。カリアからも結構来てて、当日入りしたって人もいるし、3日間車でカリアから通い続けてる人もいるし。カリアから？愛知県から。その方が安いから。まあ安いのは分かるけど。分かるけど、すげえな。はい、まあ、そんな人もいたと。はい、もう金曜日から割と応援する、はい、午前中のね。もうそっちにしろ職場に嘘ついてくるしかないんでね、金曜日にね。そうですね。なんとかしてみんな必死にカリアをね。来てました。うん、あ、まあ福井 もうこの長年この2チームの応援してる方たちはもうね、長年のあれがあるんでね。やっぱお互い意識してるところもあって、まあ本当始まる前、大会前の予想っていうところで言うと、もう一番最初この第一試合の初日の第1試合の刈谷対福井ってところが、いきなりの天王山になるんじゃないかなっていう事前の大方の予想があったんですね。で、まあ、ちょっと入りは硬いかなと思ったんですけど、序盤刈谷がかなり先行してどんどん攻めていくっていうシーンが、これもそうですね。福井の方がちょっと硬く入ってしまったんで、かなりファールで止めるシーンっていうのがあったんで、まあ、刈谷のセットプレーっていうところはすごく多かったんですけども、だいたい前半30分ぐらいから、おっといいプレーだ今、逆サイに行ってほしい。徐々に福井が盛り返し始めて、いいクロス、パワーありますねこの左サイドの選手。もう本当に互角で、このウェイガさんがね、ウェイガさん怒ってるの、そうレフェリーレフェリーって呼びまくるんですよ。はあ、もうちょっと審判と、あ、何それはこうガチガチに当たってるから、うん、かなり激しくいってて、ちょっとこうジャッジについて、カリアとしてはちょっと今の残る範囲の判定が続いてたんで、うん、怪我するだろうっていうぐらいのね、はい、ウェガさんあんまりそう厚く言う人じゃないんですけど、ウェガさんがしきりに何度も何度もレフェリーレフェリーって言ってたぐらい、まあ熱い試合。金沢の2日目にもありましたよみたいなことが、金沢で、ね、秋田の2日目にも似たようなことがありましたよ、うん、さっきもさあ0-0ね、はい、0-0進んでますよ。まあこれ前半でしょ、まだまだ前半ですね。おっといい浮かし、徐々に決定機っていうかゴールに近づいてくるんですけど、まあなかなかちょっと見てても分かると得点の匂いはしないで、これで前半が、終わりというところで0-0です。はい、これ意外と風吹いてますね。風強かったです。で特にそういう意味で刈谷が風下に次はなるのね。次は福井が風上に立ちますね。風上の刈谷が前半押しながらもロングボール蹴りますよね、風上の方はね、はい、でそういうことも返せないもんね。福井は結構ロングボールを攻めてます。おっと、かなり刈谷はセットプレーが多かったんで、そこでも、まあ、福井がしっかり本当に守っていた優勝に来るのコンタクトすごい強かった、まあ、チャンスかな。だから今も上にふんわり打ってみたいとか、サッカーのスタイルとか質とかはちょっと置いといて度外視していますけど、結果を出さなきゃっていうことを一番痛感してる2チームじゃないですか、まあ、7年8年もだからね、あのね、もうこの位置から入れていくんですよ結局ボールっていうね。これね、僕は既視感がある名勝負数え歌を、僕は福井と刈谷を何度か見てる時、多分こういうゲームになるよねっていうね、2チームなんか分かりすぎててやる前から辛いみたいな感じなんですよね。こうなる、このね、横からもロングボール入れてくるし、もう何ですか、ハーフエリアからね、斜めからクロスとかガンガン入れるでしょ両方ともっていうと。
ただこれがいつもの福井のサッカー、いつもの刈谷のサッカーではないと思うんですよ。それあのね、使い分けれるの、うん、リーグ戦でこういうことはやらないんです、この2チームは、はい、もっとあのポゼッションサッカーだし、だけどなんか、ね、違うんですよ、この大会っていうのは。そういう戦い方をして、あの敗れてきたチームなんですよ、この2チームって。あとこれチャンスですよ、こういう、ね、こういうゴールキーパーからの相手が油断するところのカウンターとかがチャンスなの。こういう隙見せちゃいけない、相手の隙を使うっていう。時間かけちゃったかな。精神これキープしてるの誰ですか、フォワード。金髪に見えるのかな。次の日活躍する。あ、そうですか。日本人の選手でしょ。日本人の選手でしょ。9番堂々松江で田中さんが違った。あ、そう、金の選手。あ、明日インタビュー、フリーキック、で、この次のコーナーキック、最後これ福井の猛攻です。うわー、うん、お互い分かってる。あそこに飛んでくる。で、試合が終わる。今の最後のキック、あの刈谷のディフェンダーのクリアする、あそこにいるの大事っていうのも分かってる。刈谷あそこに嘘打ち込むっていう、なんかいぶし銀のような試合ですね。これコメントありますか、試合。はい、あります。じゃあ聞きましょう。初戦0対0の引き分けという結果でなりました。まあ、今の試合後の感想はいかがでしょう。Primeiro jogo do quadrangular sempre é mais tenso, né? Ansiedade do grupo. Mas foi um jogo parelho. Qualquer um que ganhasse seria merecedor. Os dois times tiveram quase o mesmo nível. そうですね。まあ、第一試合見てやっぱりまあ緊迫する試合でありますので、まあ、どのチームでも。まあ、ここでまあ仮に自分たちでも相手でも、まあ、どっちが勝ってもまあいい試合でも。良かったので、選手も監督もこの大会っていうのは、今回が最初ではない、まあ、去年もあのやっている大会ですが、この地域 CL1 次ラウンドの、まあ、初日の特に第1試合っていうところ、今年はどういうチームをその状態にどういうチームの状態に持っていくっていうテーマを持ってやっていきましょう。Momento bom, né? Que vem fazendo todo esse jogo, né? Caiu um pouco hoje, então acho que é por essa ansiedade mesmo. Mas a gente no próximo jogo vai ter um crescimento maior.もちろん初戦勝つっていうのは勝ちたいっていうのはもちろんそれを伝えてチーム全体でもその意思は高まってたんですけれども、まあその中でちょっとやっぱり自分たちのサッカーがちょっとできなかったっていうのもちょっとあって、まあそこでちょっともうちょっと修正し直して次でやりたいと思います。まあ今日の前半は最初風上で序盤はかなりいい戦いができていたように見えたんですが、途中やはり審判のジャッジであったり、まあレイガ監督自身もレフェリーとかなり言っていたシーンもあって、今日の試合の流れを通じていかがでしょうか。Como eu falei antes, né, foi um jogo que o nosso time teve um bom primeiro tempo, o nível foi razoável, tivemos um volume bom de jogo. No segundo tempo, também uma parte do jogo, a equipe deles também teve uma parte boa também. E quanto a parte, os lances da mão do jogo ali, que era um asfalto que não vinha dando também, um lance.まあ、そうですね、まあ、ボリューム的にも、まあ、選手たちも、まあ、先ほども言った通り、まあ、選手たちにも伝えて、ボリューム的には、まあ、初めは良くて、まあ、そこでだんだんちょっとあの落ちてきて、まあ、そこで自分たちの差ができなかったっていうのはあったんだけど、まあ、審判に関しては、まあね、ジャッジはそれで、まあ、任さらざるを得ないっていうのもあるので、まあ、ただやっぱりファウルを取らなかったりとか、それももちろん。あったので、そこはちょっとまあ不利にはなったのかなと思います。明日、明後日に向けて、いかがですか。Nosso pensamento é tentar para ganhar, né? Como todo jogo, né? Sabemos que vai ser jogo difícil também, mas nós temos que ganhar, pontuar, fazer três pontos no próximo jogo. もちろん難しい試合になるとはあの自分も知ってますし、あの選手一度も知ってるんですけど、やっぱり勝っていくという意思はどの試合に対してもありますので、まずは3点、明日、次の試合で取っていきたいと思います。初戦ということで、はい、結構ちょっと難しいところだったと思うんですけど、はい、ちょっと振り返っていかがですか。あ、まあ、やっぱり硬さはあって、いつもの距離感というか、パスがつなげるところをつなげれなかったりして、まあ、少し違ったんですけど、まあ、そうですね、最低限の勝ち点1は取れなかった。
負けられない中で、はい、また明日、明後日から結構大事になっていきますけど、はい、そのあたりどういう考えですか？もう引き分けも許されないんで、あと2連勝して、突破できるようにしたいと思います。あの3試合のうち、今日の刈谷戦というのは位置づけ的にどうだったでしょうか？ここにやっぱりこう最初の山を持ってくるようなイメージだったりとか、はい、それとも初戦だからやっぱりこう慎重に行こうという感じ？いや、まあもう勝ちには行きました、ね、うん、はい、まあ、去年が引き分けスタートであまり良くない成績だったんで、おととしは割と突破できるかなっていう戦いができた年は、初日、勝ちでスタートしたので、まあ、できれば勝ちたかったですね。初戦勝ちたかったところだと思うんですけど、この結果はどういうふうに思いますか？そうですね、残念な結果だったと思います、はい、まあ、今日はちょっと気持ちが前に行き過ぎて、力が半分としかないですけど、あのどういう形で試合に入ろうということで？そうですね、あの今やってきたことを自信持っているので、戦っていけば本当にして結果出るかなと思いましたので、まあ、自信持っていればいいなと思いました、はい、その試合の中身に関してはどういうふうに評価したんですか？そうですね、本当バタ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 した試合でしたので、やはり、まあ、この難しさでしょうね、一発勝負そういう中でどうついてできるかなと思いましたけど、まあ、最後最後の、はい、これ2戦目以降の戦い方がかなり大事になってくると思うんですけども、はい、どういうふうな形でアスリートを臨んでいこうか、はい、そうですね、もう引き分けはできないので、勝つしかないと攻撃に行くしかないかなと思います。はい、以上が午前中の1試合目ですね、はい、ドローで終わったね、はい、もう名門対決、はい、地域チャンピオンズリーグ的な名門対決、はい、どうぞ補足。今、出ていただいたのが刈谷信栄監督、あと福井の橋本キャプテン、それに、樋口、望月監督の3人のインタビューとなりました、はいはい、じゃあ2試合目見ましょう。午後の試合、徳島対沖縄、もう中試合結果今出ちゃってますけど、どうぞ動画お願いします。逆にこの第2試合、午後の試合は徳島と沖縄初出場の共にチームなので、まあ、試合前にもちょっと話を伺ったんですけど、まあ、いつも通りの戦いをするって言って、そこがもう第1試合と第2試合ですごく対照的なんですよね、この広島チームの。徳島はちょっとこの大会、前回のメッセージにも出てもらったチファンキャプテンがちょっと直前で怪我しちゃったらしくて、はい、ちょっと帰っているっていう状況で、コーチの、あ、ごめんなさい、徳島ね、はいはい、高原さんはフォワード、フォワードでございます。先発でフォワードで10番でコーヒーの番、ここで、セットプレー、さあ4分ぐらいでセットプレーが来て蹴るのが、高原さんでございます。センターバック、あ、PK じゃない、ドカーン、PK こそまた違った、はい、お金さん出てますね、ちょっと高苦笑いの高原さん、最初オープニングの、フリーキックございました。なかなかその徳島のサッカーっていうのは4年間ずっとパスサッカーっていうところをテーマに掲げていたチームなんですけど、まあ、その辺あたりのおっとチャンスっていうのもありまして、切り返した、いいね。結構前半沖縄の寄せがかなり甘くて、まあ、お金さんを怒らせてるというか、だからさんもかなりハーフタイム強い口調で言ったらしいですけど、おっと、いいパスっすね、今のワンタッチ、さすがさすが。お互いいつも通りのサッカーっていう部分ではかなりできてたと思うんですけど、スッキリで惜しかったですね。やっぱり沖縄のディフェンダーがちょっとふわふわしてたかなっていうところが前半ありますね。こうもうなんかみんなどこから倒れて4人ぐらいみんな倒れちゃうっていう。徳島はもうその沖縄のちょっとルーズさを、まあ、最初から狙っていたっていう、研究してて多分狙っていたんだと思うんですけど、そこはかなり前からガツガツ言ってました。ただそんな中沖縄の方も、まあ、攻撃の方でリズムが高原さん中心に本当作れてたんでもう大混戦だな、おい来た、いや今誰ですか、今高原さんかな。チャンスはかなりあったんですよ、あのね、
まあ、沖縄の側から、僕はこのダイジェスト見る限りの話をしますけど、沖縄側からするとディフェンスの寄せが甘いから、どうしても岡根さんが一番最初にファーストで詰めなきゃいけないから、そうするとまた裏が手薄っていうのがちょっとバランス悪いなみたいなね。岡根さんがやっぱり岡根選手がリベロぐらいにラインを全部コントロールするぐらいの方がいいなと思いますという、はい、と言ってる間にカウンタードン。これも、ね、戻りも良かった。これ完全に行かれちゃうと思ったんですけど、ああフリーだ。ああフリーだ。おお。ちょっとまあまあ今のかなり詳しい寄せという言い方でいいかな。打てたかなって今一瞬ちょっと思ったんですけど。最後の最後の寄せは本当徳島もう一歩足が出てるっていうところが良かったですね。ここで前半終了。前半終了。ゼロゼロだ。お金さんも修正点言うし。そうですよ。高原監督もまあこの状況を冷静に見ながら。戻ってくる前そんなさ、だから内容的にはさ、あれでしょ、うん、満足じゃないってことでしょ。さあ、で、後半始まってすぐ試合が選手交代なし、ちなみに、はい、はい、じゃあこのまま後半スタート。金坂以上最大のハイライトだと思います。この後のロングボール、うん、右に流れてからのクロスにもうフリーで入れれるよ。もうドーン。ああ、ナイス。美しい。素晴らしい。あ、スロー、はい、いい。もう一丁スローです。もうダメダメ、3回だな。もうね、地域 CL で高原がオーバーヘッド、これ初日で見せたと思ったけど、ランナーの会場自体がすごい盛り上がっちゃった、ね、贅沢ですよ、これ。入場料金0円でしょ。そうです。お金取れるよ、このゲームまあ僕ら世代はね、あの彼が他の選手とかブンデスリーガ行ったりとか、ジュビロ選手とかも嫌というほど見てますけど、今のシーンみたいなね、ちょっとした高原フィーバーが金沢に味方にしたら最高に頼もしいフォワードだったし、敵として映るときはもうなんて嫌だ、ああいうペネテリアあれあれこれできんだもんなみたいなね。往年のおっと、ここも打てる、迷った、味方にパス。ただどうしてもその攻撃の目、高原さん以外のフィニッシュの部分がなかなか、まあ打てない、まあ打てそうだけど打ってこない、最後は高原に決めてもらおうっていうところがあったのか、必要以上にボール持っちゃうんですが、そうなってくるうちにどんどん徳島も1点取りにギア入ってきたんで、やっぱ岡野さんつくよそこ、はい、そのこれダーンやっちゃった、うん、これ、まあ、一旦流されるんですけど、今のでファールとなります。どっちがぶつかってた、はい、で、蹴るのが、元沖縄から徳島に移籍してきた松本圭介選手、フルサイドで、おー、素晴らしい。今大会、このフリーキックのシーン、動画で初めてじゃないですか。ちょっと、ここまで決まったの、綺麗に。これも綺麗ですね。コーチでもなかったですね、この綺麗に。これもしかも、フルス相手に松本選手が決める同点ゴールっていうところで、またその、ね、ドラマがありますね。この試合、芸術点は本当に高いですよ。はい、ところが、このすぐ直後なんですよ。これ今、得点松本選手ですってアナウンスが場内に流れている、はい、まだ場内に流れてるんですが、これ、まあ、入れるしかないよね。入れるしかないけど、これ、押しちゃったんだよ。そうなの？すぐです、直後。PK 誰？すげえ、高野さん蹴らなかったんだ。いやー、なんかすげえ喋りたくなる動画だけど、今日生放送押すんで、別の時に喋ろう。うんすげえ今のシーンのことで喋りたい。今ね、山内選手ですね。あー、ゴール決めたら山内選手、2点目。途中交代入ってます、ね、ちょいちょいカメラ前に見切れるギャラリーがいるな。この金沢会場。もう10列ぐらいしかないですよ、観客席が。で、10列が一番後ろが撮ってるんですけど、もう目の前が通路。やったら、そうだろう。そういうロケーションになるんでしょ。わかるわかる。地切りがあるあるね。ここ撮影エリアなんですけど、おっと、いいキックだよ。パー。ドン。俺もコーナー取ったでしょ。そうだね。はい、普通取るよね。いやもうね。わかる。でも高原さんも本当にもう
守備すごい。まだ選手変わってないですか？結構変わったんですよ。フォワードは入れてないんですね。いや、今決めた PK 決めた山内選手も後半から、そうすると入れて高野さん中盤下がるでしょ、はい、そうするとかなり下がる。それが多分そのやり方なので。で、さっきの PK の裏で正ゴールキーパーの薄井健平選手、去年は一昨年の町田にいたんですけど、が退場になっちゃう、怪我で退場になって今控えキーパーになってるんですよ、はい。で、結果的にこれ3試合沖縄は控え第3キーパーいないので、はい、ベンチにキーパーを置かずに第2キーパーの矢野選手がずっと守り続けることになるんですね。今、はい、矢野選手が守っているんですけど。そうですね。でももうなんかもう、まあ、だから明日も矢野選手が出るよっていう意味でしょ。2日目、3日目、はい、さあ、カーレのさっきスーパーフリーキックを決めた、まあ、いい。でもキーパー上がってます、荻野選手最後リーチマイケルです。結構残りラストプレーってわけでもない。肉弾戦です。どうも。上がって上がって。さすが岡根さん、今のはちゃんと分かってる。分かってる、ね、あのクリアができるのがやっぱさすが J リーガーですよ。ちゃんとサイドの遠いところにヘディングでクリアできるところがすごい、この大事な時間で。さすがだな、今のは。だからもう初日から出し切った。いやグッドゲームじゃないですか。でもなんか死闘って感じですね。お疲れさんです、両チームの皆さん。気温高かった？まあ風はあったんですけど、試合後コメント始まりますか？もうすぐ。そうですね、これ、はい。じゃあ試合後のインタビュー聞いてください。笛が鳴ったら始め、はい。まずはチームにとって初めての地域 CL の、まあ、初戦となりました。今のお気持ちいかがでしょうか？そうですね、もちろん、初戦は難しい試合というのはみんなで、分かりつつも、やっぱり、勝利という形で終わりたかったというのが本音ですけどね、はい。まあ、その地域 CL、今回は自力での出場権獲得というわけではなく、まあ、輪番での出場となりました。そういう意味でチームの中で、まあ、チャレンジャーというか、そういうところで、まあ、いつも通り戦っていこうというところの意識があったと思うんですけど、まあ、でもそうは言っても全社でベスト8に入ったっていうところは、やっぱこの大会を迎えるにあたって自信にはなってましたね。まあ、チームとして、輪番制っていうわけであれなんであれ、地域チャンピオンズリーグに出場する、出場権を獲得したということは、もちろん、自信というか、まあ、1年間やってきたことが実を結んだ結果だと思ってるんで、まあ、その点においては、他のチームと遜色なく、戦おうというふうに決めて、この大会に臨んでます、はい。まあ、その今日の初戦に当たったそういう1年間やってきたことっていうところはある程度出せた試合にはなりました。まあ、前半から、まあ、うちのペースで進めてたこともあり、やっぱりでも前半で1点取らなければ、こういう難しい試合は余計に難しくなるんやなって痛感しました、はい。まあ、そういう意味では、まあ、前半で1点取れなかったっていうところが、まあ、プラン通りにはいかなかった部分っていう。そうですね、まあ、ディフェンス陣は頑張ってね、ゼロで前半抑えてたんで、やっぱり前半で1点欲しかったなっていうのは本音です、はい。まあ、その中後半頭に取られてしまって、でもフリーキックで取り返した、まあ、でもその後直後に取られてしまったっていうところのちょっと試合内容、かなり悔しさ残るところだと思うんですけど。そうですね、まあ、全てにおいて僕のプランニング不足だったりで、選手はよくやってくれたと思います、はい。また明日明後日と試合続きます、いかがでしょう？そうですね、もうこれで、2連勝、あと残りの試合2連勝するしかほぼほぼ、決勝リーグに進む可能性はないと思っているので、逆に言ったら分かりやすくなったかなと、まあ、僕も含めてチーム全体で、もう一回、今日の敗戦を、糧に、次の試合に臨みたいと思います、はい。今日の試合初戦がまさかの古巣相手というところになりましたが、まあ、いかがでしょうか、戦ってみて。まあ、知ってるメンバーばっかりだったんで、もっとやりにくいかなと思ったんですけど、まあ、逆に抜けた側なんで、まあ、僕はやりやすい部分もあったかなと思いますけど、まあ、先ほど監督にお伺いしたんですが、まあ、今回の沖縄にあたって松本さん、有馬さんからちょっと情報は聞いたとかっていう話を聞いたんですけど、どんなことを小さな、まあ、そんな、まあ、大きくサッカーも変わってないと思うんで、まあ、どのチームだと思うんですけど、まあ、その中でなんか特徴、一人一人の特徴だったりとかっていう、
話はしたんですけど、まあ、それよりかは自分たちのサッカーをやろうっていうふうに、まあ、みんなに言って臨んだっていうのはあります。まあ、今日は一時同点となる素晴らしいフリック決めました。それ振り返っていただいていかがでしょうか。まあ、まあ、いろんな思い持って入ってくれたんで良かったかなっていう感じですね。また、まあ、今日の試合でかなり手応えということは、まあ、悔しい負けではありましたけど戦えたっていう自信はあると思います。まあ、明日明後日、この今日を受けて、まあ、本当勝ち点3を取っていかなければいけない戦いになると思うんですが、あと2日間どうやっていかがでしょうか。まあ、もうこれはっきりしたのははっきりしたんで、で、まあ、まあ自分たちのやっぱストロング出すしか逆に勝てない。まあもちろんそうなんですけども、まあもっと出さないと勝てないっていうのは感じたところなんで、まあ2日目3日目とさらに厳しくはなってくるっていうのは、まあ、絶対だと思うんで、まあそれも含めてもっと出さなきゃいけないかなっていう。そのストロングな部分っていうのは、まあ、ボール動かしてでしっかり、まあ、ワンタッチ、ツータッチ で相手の嫌なところ、まあ、を使っていくっていうところもストロングなんですけど、まあ、相手が嫌がるサッカーっていうのをゲームの流れを通して、まあ、コントロールしながら勝ち点3を最後取るっていうのは、まあ、チーム作ってきた上で、まあ、やれてきたその手応えの方があるかなっていうふうに思うんで、まあ、はっきりした分、まあ、また明日楽しみです。まあ、チームとしてはい高原選手のコメントは本日の生放送どうしても放送時間に埋まらないので次回に流します。大変申し訳ありません。以上、石川会場は初日の1日目のに本日放送で第2日目と先ほどの高原監督の会見は次回に流します。大変申し訳ありません。次いきます。最後秋田会場いきます。グループ B です。11月8日月曜日第1試合市原ボンズ市原対ティアーモ枚方。早速レポート動画、これは私夫の参謀長が行ってまいりました。どうぞ。ミッドフィルダー背番号6田中秀夫。はい。ミッドフィルダー背番号小川拓也。はい。チームの中心山田中選手と田中拓也選手、そして背番号14吉村平。はい。どうぞ。こちら山岸選手とレナ、シーニョン。やってます。そして監督はフラビオです。似てるなドールフラビオでございます。さあ、こちら私も初めて行ってきましたニカホグリーンフィールド。このような前景。私この日朝6時に着いちゃって。さあ、選手入場ですよ。まあ、言わずもがなですが緊張感が溢れすぎててピリピリすぎてですね、1試合目で僕もこの日疲れました。ものすげえエネルギーを使う試合だったっていうね。さあ、ちょっと寒かったです。なんでティアモの選手はこうダウンコート着て、うん、本当気温が低かったです。コーチと大違い、うん、はい。ボンズの選手もやっぱりリーグ戦と全然違う雰囲気ですか。はい、はい、うん、この日が初戦が決勝戦だっていう雰囲気でした、ね。はい、関東リーグの王者ボンズ対前者の王者ティアモ枚方、始まっております。野球場ですか。ここは野球場です。ですよね。バックネットがあるんですね。おお、野澤選手です、うん。さあ、レナチーニョ、うん、この日前半4本のシュートを放つボンズ市原。レナチーニョが、まあ、フォワード先発ですっていうね。コーナー
もうキッカーは野澤拓也選手。さあこれドンピシャ。いい。ルナチーニ囲まれますよ。ウィットね。さあここも球際。ちょっとグラウンドがちょっと芝があまりよろしくない感じで足を滑らす選手や取られる選手が多かったです。さあ左サイドバックから、おーうまい、これはティアムラスターですよね。あの狭い距このレポート動画は私あまりベラベラ喋りたくないのでみんなで見ましょう。感じてほしいこのスペクタクルなこの試合を。ものすげえやっぱりレベルありました、レベルありました。おっと、さあまだ前半ですよ、0-0です。さあ田中選手がはたいてスペース使えと今ずっとコーチングしてます。このグリーンのシューズ、田中選手がこのチームのキャプテン、ダイナモであり司令塔でありゲームを支配しようとしている人です。彼が全てをピッチ全てを見てます、この人はっていうね。さあ徐々にティアムがこういう始めですけど、ボンズっぽい。ボンズはカウンターで一撃必殺を狙ってますっていうね。あとはフィニッシュだけなのにというね、そこがなかなかと。まあ今のもちょっとスライディングが入って足が。お、田中秀夫選手。はい、まあ多分どのねコーチも金沢もね1試合目からガチガチいってたと思うんですけどね。もうこの試合もそうです。さあ田中選手がはたいて。作ってますよ。野沢選手左のファーにいると思ってください。よく見ててください。さあこう狭いエリアでね、両チームとも技術ありますからね。いわゆる鳥かごですよ。鳥かごで取り合って、取った時に広いスペース使えと。落ち着いてますよ。ここら辺のほら、パスはたいて自分が動く顔を出す。またここチャンスです。まだあるんですよ。野沢選手よく見てますよ、これ。ウィット。さあ、ロングボール入れてきてクリア。さあ、ハーフカウンター。これ、ボンズ。レナチーニョ。もうね、レナチーニョがやっぱ仕事しないとと。これ、山口選手、左はたいて、レナチーニョ打つ。いや、ボンズもいいっすね、はい。テンション高いです、この日中も。今、2人でね、ちょっと、まあ、山口、レナチーニョコンビで。連携の確認しました。ああ、ラストパスが、ラストパスをしたのが山口選手です。入った。これで先制ですね。前半33分、木田選手。木田選手。野沢選手を知らなかった男、木田選手。ね、リーグ戦の時はね。まあ待望の。まあついにボンズのディフェンスも決壊したかと。レナチーニョちょっと自分が降りてきてポストプレーしたんだけどミスりましたね。ファーサイド飛び込んでほしいんですけど、ちょっとどうですか。うひーって感じでしょ。これで前半終了かな。はい。いやーちょっとなんか地域リーグじゃないみたいですね。ね。お、交代。さあ、池田コーターから、フォワードストライカー池田。ボンズの池田浩太選手を投入と、2人浩太です、2枚替え。前半にですね、ボンズの23番、秋葉選手に1枚イエローカードが出てまして、そこをポイントとして見てください。今、ボランチの23番にイエローが出てます、そして、野沢選手と山口選手の長いトーク、向こうにいるのはレナチーニョ、ここはどこの J リーグの試合ですかっていう光景ですよね。チャンピオンズリーグですよ、皆さん、これが。はい、
さあ後半開始。まあボンズの池田選手ねターゲットマンですから、はい、あのそこをくさびに、さあ11番が池田選手ですよ、ティアの、ああ野沢選手ですよ、よく見てますから、おちょっとすごいな、いちいち鹿島っぽいっすよ ね、ああいう、あのパスの仕方で後ろから上がってきたねバックスの選手が最後フィニッシュと、ここも秀逸です、この田中選手のチェイシング、いやでこれでファールを、あのまあ機械阻止で2枚目のイエローが出てしまって、秋葉選手がこの退場と、これが後半の10分なんですね、つまり 0-1 で負けてるボンズ10人になってしまうというね、まあよく見てますから、パス&ゴー、スペース顔出そう、ね、パス出した後はその後はまた動こう、もう徹底してトレーニングしてる平方の、ね、サッカーの質をこのゲームは。ところがですね、この10人になったボンズがこっからですね、実はほぼボールを奪えるようになるというですね、これがやっぱサッカーってスポーツの難しさですね、1人多い1点リードしてるチームの、しかも回せるチームがですよ、ボールを回せなくなってくるっていうのがね、このやっぱボンズのやっぱ底力を見たなという時間帯だと思って見てください。あと決定機をですね何本もあるんですけど、平方は2点目入れられないっていう、これがまたサッカーの試合って嫌な空気流れじゃないですか、確かにそうですね、うまい山岸、山岸選手この逆サイド素晴らしい、こういうことができる中盤の選手がですね、両チームにどちらにもいるっていうね、いやこれもねお金払って見てほしいゲームですよ、いや本当ですよ、本当に、ね、これもねニカホグリフィルド入場無料でございました、はい、何人の人がもう、いや違うの、見ました今の今のチョイスルーパス、うん、ドリブルそれに反応で田中選手が怒るんですよ、周りの選手に、いやもう簡単に叩いてくれよと、うん、このゲームの状況を見ろと若い選手にもう試合中ものすごいでかい声で、コーチングしてました、さあ決定機来るんですよ、うまいでしょ今の、必死にクリアしますけどね、また拾う、ゴール前にもう、いやなんだこれはそんなことしてくれよみたいなさ、さあここも手術ですよ、この狭いとこワンツートントントンと来て、今野沢選手がオフサイドじゃないエリアが2人が飛び込んで、この鹿島アントラズっぽいパス、ああとで決めればいいのにって僕も今思いました、ですね、今ワンテンポ先にシュートだよっていうところにね、ちょっと合わなかった、また来るんですよ、ドーン、あー外す、この 1-0 が続く、あれ、ええ、これはなんでこんなところにいるんですか、野沢選手、バーンドーン入らない、野沢選手ちょっとさすがにもう勘弁してよっていう顔してますよ、ですね、マジかよみたいな、さあ残り時間もう少なくなってます、実はこれ平方いっぱいいっぱい割と追い込まれちゃってて、池田選手入ってからね追い詰めたんですけど、これで終了と、 1-0 で平方が初戦を取った、いやこれは見たかったな、では試合後のコメントもありますので、ベイガ、あ、ベイガ、ごめんなさい、フラビオ監督、山口選手、1 minuto, brigou, ficamos com jogador a menos, isso aí dificultou um pouco o nosso objetivo, né? Mas ainda tem mais dois jogos, né? A gente vai tentar reverter esse resultado negativo. まあ、選手たちはグラウンドの中ですごいよく戦ってくれたし、そういった部分では、選手たちはすごいよくやってくれたと思います。でも、やっぱ一人少ない状況の中で、まあ、自分たちのやりたいことはちょっとできなくなってしまったのが、ちょっと心残りです。でも、まあ、残り2試合あるので、まあ、全然、可能性としては残っているので、そこに向けて、あとは頑張るだけです。Mas foi um bom jogo. Tem que parabenizar os nossos jogadores que jogaram, lutaram até o final. 最後まで戦ってくれた選手たちには本当に、お疲れ様でした。Eu confio bem neles, confio bastante no meu time
E temos mais dois jogos aí. Eu acredito que a gente pode reverter essa situação. Sim, eles têm bons jogadores. Número 6, número 8, número 11, número 9. 9番、11番、6番はすごいいい選手だと思います。Eles têm o número 4 também, na defesa é firme. 4番のディフェンダーもすごいいい。Esse é um bom time, e nós também temos um bom time, então foi um bom jogo, apesar da derrota. Apesar da nossa derrota, mas foi um bom jogo. Meu pensamento não muda, entendeu? O meu time é um time bom, é um time forte, um time que sabe tocar bola, mas hoje, infelizmente, não ganhamos, mas o nosso time é um time bom.選手たちはすごい選手たちの可能性を信じてるし、自分たちのペースでプレーできれば、この時は可能性だと思います。今日はそれが叶わなかった試合だったのかなというところです。天気がね、ボールの上やったら、サッカーを続けてくれて、勝てないヒットのあれだと思います。まあ、テンポ、ボールはもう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 、テンポ、ボールはも
残り2試合勝てば6ポイントでまだ勝てる可能性があるので、その可能性を信じていきたいと思います。まあディアモさんがねすごくあのボール動かすのが上手なチームだったの で、でそこで受けて入るんじゃなくて、まあ、しっかり前からちょっとプレスをしていきながらでいい形で取りながらいい早いカウンターを、まあ、チームとしてできればいいかなっていう形で入っていけばいけたんじゃないかな、まあ、いい形で奪えてはいたんですけど、まあ、そこからのやっぱりフィニッシュまでのクオリティだったり、うん、そういうところはまだ、まあ、少し、足りない部分がありましたけど、うん、まあでもそんなに悪いゲームではなかった、前半から悪いゲームではなかったので、でね、まあでもそういう方ところから、まあまあ、しっかり違う決めきれていれば、まあ、もう少し僕たちの試合運びができたかなという形だったんですけど、まあ、やっぱり相手のクオリティの高いチームだったので、まあ、向こうに先に入れられてしまうと、まあ、どうしても、まあ、そういったゲーム展開になっちゃうかなという感じ。あれで 0-0 で前半も置いてればもっと自信持っていけたんじゃないかなとかっていうのはやはり、まあ、もちろんそうだと思いますし、まあ、後半に関してもねやっぱり、まあ、1人少ない状態になってしまったので、まあ、できれば同数で戦えていれば、うん、まあ、逆転するチャンスっていうのもね、まあ、そういう可能性ももちろんあったと思うし、まあ、でも その中でもねしっかりチームとしては、まあ、やるべきことはできてたなという、そうですね、まあ、最低限の、まあ、0-1 っていう形でしたけど、まあ、最低限のところでは食い止められてはいたので、まあ、次につながる試合ではあったかなと思います。出てる選手としてはどう思う？今日負けてしまったことはね、もう取り戻すことはもう無理なので、まあ、しっかり明日の試合に向けて一試合一試合やっぱりどれだけ体を休めて回復できるかなと思うので、まあ、チームとしてもしっかり頭を切り替えてね、うん、まあ、そういうところをやっていくしかないと思います。プラビューさんも全然あの自信を失うことなんか一つもないと先ほどおっしゃったので、きっと皆さん明るいチームメイトも多いですし、うん、いい感じで切り替えて明日どうするかな、もうこれでもう、やることはもう開き直れずにね、そういう形になると思うので、まあ、立ち上がり少し硬さもあって、ビルドアップのところの、ね、イージーミスとかっていうのがちょっと気になったのとか、相手の中盤の圧がちょっときつかったっていうのもあって、クリアボールを拾われたりとかルーズボール拾われたりっていうところで、まあ、ハーフタイムに少し選手たちに話をして、うん、まあ、もうちょっと相手の背中を取りに行こうっていうと、うん、まあまあ、やってることはいつもと大差はなくて、うん、まあ、何が大事かといったらサッカーの本質を忘れないこと、ゴールを目指すことと、ゴールを守ることと、じゃあそれをするために何するんだっていうところ、もう選手たちが本当自分たちで考える環境になってきてるんで、うん、まあ、慌てることもない、うん、自分たちでしっかり修正したなという思いですね。相手が1人退場してからの方が逆に向こうの10人になった
圧の方がむしろアップして、ちょっとこうラスト15分間のちょっとバタバタで、あのそのクリアなのかそこ下からつなぐのかで、いやいや監督もちょっとはっきりしようみたいなことを声出してたのが印象には残ったんですけど、そこ、はい、まあだから絶対失点しないことは前提で、じゃあそれするにはもうちょっとコンパクトにしようよとか、うん、ちょっと背中取りに行こうと、足元つなぐんじゃなくて相手を走らせようとかっていう、まあ、中でも自分たちで声が出てたんで、選手の間でも田中選手はもう本当にもう簡単にはたこうはたこうってよく言ってたので、はいはい、まあ、今年の選手たちの 強みというか、自分たちでチームを作り上げてきてると思うんで、はい、あの外からのそういう指示とかを待つ選手たちじゃないし、はい、全部このゲームの流れをちゃんとこうピッチに出てる選手が状況判断を分かってプレーの選択っていうのが、はい、今日の90分の中に多々見れたなと思って、まあ、やっぱりそこは、ね、経験のある選手たちがいるっていうこともそうだと思いますし、はい、若い選手たちもそれに学んでというか、はい、今や何をしなきゃいけないかというのを、ね、しっかり整理できてきていると思うし、まあ、それが自信になっていると思います。いよいよこの3日連続の前者とはちょっと違う、やはりテンションというか緊張感が監督にもあるんじゃないかと思うんですが、はい、何か違いますか、この鹿児島の最初の3日間とこのここに来てからの初日、2日目、3日目っていうのは、はい、個人的にはあのなんだろう、いつも通り、うん、ルーティンもいつも通り、平常心で、まあ、そういうことを心がけてで、コーチングスタッフもみんなもちろん、全国社会人のいい流れ、自分たちがやってきた準備とか、うん、そういったものももう一回、みんなで確認して、昨日からも、スタッフも話ができたし、緊張感、まあ、選手たちの方が今日のスタート見てたらちょっと硬さはあったのかなとは思いましたけど、うん、まあ、特に監督、スタッフ陣はいつも通りの送り出し方で、はい、そうですね、何が一番大事かって言ったら選手たちが輝くための準備をするのが僕たちの仕事だということで、まあ、それはみんな本当にスタッフと共有できてるし、準備の面でも、もうこの上の控え室の準備から本当に前の日からみんなで相談してとかっていうことはしてるんで、いやもう初戦、アウェーの秋田、天候寒い、なかなか難しい試合になるっていうのは、全員に言いながら入ってましたし、まあ、その中でもしっかり、最後ちょっと押し込まれてバタバタしましたけど、自分たちらしいプレーがまず相手どうのこうのじゃなくて、まず自分たちらしいプレーができたっていうのが一番大きかったですね。前者とチケツ見て、どのチーム別にラグビーが悪いって言ってるわけじゃないんですけど、もう判断なしでとにかく前へボール蹴って、蹴ってくるだけですからね。サッカーっていうプレースタイルが多い中で、まあ、うちは本当今年から辻本監督のもと、ボールを大事にし、コントロール、ボールをコントロールしてしっかり試合を支配して戦うというスタイルが、前者含めて本当日に日に良くなってきているので、そこはもう本当ぶれないというか、もちろんプレッシャーはありますけど、そのスタイルを貫くことが、まあ、一番僕らの強みだと思うので、まあ、そこは本当に意識しました。これは僕自身がすごい実感しているところですけど、毎日、しっかりボールを支配してっていうハイプレスの中でもしっかり状況判断でいい判断をっていう練習をやってるのが、しっかり本当に身についてきてるっていうのはすごい、前者、特に前者を通して他の若い選手もそれがすごい武器になってるんだっていうのはすごい感じました。それは本当前者で一番大きな収穫、優勝以上大きな収穫だったと僕自身は思いますし、やっぱりその毎日の練習の大切さをつくづく感じました。このチャンピオンズリーグ自体はおそらく初めて、はい、まあ、前者ももちろん初めてなんですが、まあ、鹿児島の5日間とこの大会含めて今日で6試合ですが、はい、いかがですか、その今まで J や、まあ、JFL もありましたが全く違う。いやもう J のチームにこれを経験しろって絶対無理だと思いますし、でもこう、ね、ルール上こうやってやるっていうルールが決まっている以上もうやるしかないですし、
いろんな人に話聞くと実力だけじゃない、ない、はい、いろんな力っていうのは、ま、運もそうですし、ま、そこは本当、前者経験して、すごい感じましたし、本当昨日秋田に入って今日1試合終わりましたけど、うん、確かにそれはあるなっていうのは感じながら、けど楽しみながらやってるっていうのが今実際のところで、ね、あと5試合楽しめるわけですが、ワクワク度はさらに増していけそうですか、残り5試合。ね、いやもう本当今日もボンジとかやりましたけど、やっぱうちみたいなスタイルって多分他にないん で、 いです、ね、だからこそ結果で示して周りをこう納得させたいっていうか、まあ、それが本当に密かな野望、まあ、自分個人の野望でもありますし、ただ勝つだけではないというんですね。そうですね。はい、以上1試合目終わり、いろいろ話したいですが次の試合いきます。2試合目午後の試合、秋田会場13時半局いわき FC 対十勝スカイアース、早速動画スタート。赤いユニフォームがいわき FC、 青いユニフォームが十勝スカイアースです。1試合目記念すべきいわきの真っ赤と真っ青、綺麗ですね。いわき FC、クラブ史上初の地域チャンピオンズリーグ出場、右サイドに張るのが主にバスケスバイロフォワード、そして先発のフォワードが10番の平岡選手と9番の赤星選手ですね。この3トップがこれ先制前半12分バスケスバイロ、ポットナ参謀長、今大会の注目選手として彼を追いかけようと思った初日からド派手な、うん、難しいですよ、あの横から来るボールね、うん、足で足の甲でトラップしてターンしてシュートですか、うん、さあ、いわき前半12分で先制しました、早くも。十勝の選手が実は前半早々に痛んでて引き続き出してたんですけど、うん、もう無理だってなって急遽変えました。交代で入ってくるのが、水上選手かな、はい、下がるのが池田選手ですね。彼は内側靭帯を実はやってしまったので、バスケスの試合まで、これバスケスです。バスケス選手この右のサイドのエリアが大好きなんで、寄ってます。18番、ね、カチューシャみたいでした、ね、いい選手ですよ。あと平均年齢も全体的に若いですから、いわきの選手何歳だったっけな、あれか試合前にやついてるんですよね。あ、まあ、ゴールです。これ2点目、ワンタッチでシュート、ね、決めたのが2点目が平岡選手、10番。まあ、十勝というチームとこのいわきの、まあ、力の差はちょっとあるなというのが僕の、まあ、感想でもありますし、いわきは逆に持てるんですよね、ボールを持てる、持つ時間が長いから、あ、今のもね、ちょっと長めの距離からシュート打ちましたけど、あの本来であれば、じゃあ枚方のようなチームだったら、ボンズだったら、彼らもどんどん自分たちで持ってくるチームだけど、そうすると、あのいわきの場合はコンパクトに守ってね、前線からハイプレッシャーかけていって取っていくみたいなサッカーも一つのスタイルですけど、こういう、ナイスボール、自分たちでこうゲームをね作るっていう展開になったっていうのが、まあ、うん、はい、自分たちが持つのはリーグ戦でいつも多分そういう戦いですね、相手が多いのでね、はい、あ、前半終了で、うん、2-0 で終わりました。さあ、これ後半開始前のね、こちらがあの左側にテントがあるところがあのロッカールーム代わりになってます。あ、そうなんですね。だからこういう光景もあの全部見える、サポーターにもちゃんと見えるんでね、なかなか新鮮でいい感じだったと思いますよ。ああいう声がみんなが試合前に何を喋ってロッカーから出てくるかなんていうのはね、なかなか密閉されて、まあ、会場によってはそうですね、見れないですから、ね、
後半頭からですね、3トップの1人をこうローテーション変更ですね、まあ、2-0 になったことで、23番の吉田智樹選手ですね、吉田選手って2人いるんですけど、まず後半、得点をした平岡選手を45分で下げて、はい、さあ後半スタート。まあ、あの十勝にとっても初戦でね、あの勝ちに来てますから当然ですけど、この大会ね遊びに来てるわけじゃないっていうのでね、この 0-2 からどう挽回するかって時に、やはりですね前半より十勝はちょっとこうプレッシャーを高めてくるというかね、ちょっといわきの選手からすると前半とは違うプレッシャーを感じて、あ危ない、これはちょっとフィフティのボールをちょっと足裏でバスケ選手がね足を伸ばしちゃったんで、伸ばさない方が良かったのにっていう、まあそれでおかげでちょっと自分の左の膝を入っちゃったんです。でなかなかその前半のような実は内容ができなくてですね、後半入れます選手を。というのがオフサイドかファウルかな、うん、はい、さあ見ててください、しばらく。さあカウンターです。これが得点シーンです。左サイド、スペースかぶっちゃったっていうね、あ、はい、ディフェンダーがクリアできず、頭の上を越えて相手トカチの選手がゴールです。70分、というね、2-1 の状況で、さっきのゴールが十勝の松尾選手、背番号10番。さあなおも十勝は猛攻を続けます。まずはもう1点入れて追いつこうと、コーナー、ドン、ドン。さあこれでもう後半終了間際に 2-1 のまま時間が過ぎていって、えいと、さあ逆襲カウンター決まるかなと、いわきダメを押したいんですが、なかなか、はい、ね、今の人とか前田選手ですね、中盤の要の、さあこれで3分、これでアジナル入りました、残り3分。おお、入った。これもオフサイドか何か、はい、ファルでノーゴール。さあこのクリアをですね、十勝の選手が右でミスって相手へのパス、プレゼントパスになってしまったことで、ハーフカウンターで、途中交代で入った吉田智樹選手、23番の選手が3点目のダメを押したというのが、まあ、2-1 でずっと接戦の後半だったんですけど、ラストね20分間ぐらいね、ついに、力尽きてしまった。そしてここで、ゆっくり時間を使って、ほぼフル出場のバスケ選手を下げて、まあ、これでもうノータイムなんで、これでもうこれ3分経っちゃってるんですけど、さあスタートと。でこれで試合終了で、いわき FC が 3-1 で勝利しましたというのが初日のゲームでございます。ということで試合後のインタビューを両監督、トカチの監督が高監督、いわきの監督が田村監督でございます。初戦を終えたお二人の監督のコメントを聞いてください。
え方としては、まあ、我々その同リーグ戦ってきたあのチームとしてはあのなかなかこういう、こう強豪チームと対戦するこう練習試合ができるとか、キャンプ張れるとか、そういう環境にもないんですね。リーグで慣れちゃうと、どうしても甘さが出ちゃう。それはもう分かってて、選手も分かってて、なので耐えながらやるっていうのはもう選手も分かってると思います。まあ、ちょっともう立ち上がりも2分ぐらいで怪我人出ちゃって、そうでしたね。彼本人はやれるっていうふうに強く言ったもんですから、あのなんとか、うちはあのメディカルも揃ってないので、もう自己判断でしかない部分があって、テープをもう巻いたんですけど、あの、まあ、そういう状況ではなかったんですね。あの結構痛みが、結果的には多分内側やってると思うので、あのそこのちょっとバタバタ感はちょっと残念だったんですけど、でもやはりその岩城さんとなかなかそんな公式戦で試合ができるっていうのはあのないので、この機会は非常に貴重かなっていうふうに思ってます。それぐらい力の差があったと思います。もうそこはしっかりあの選手とともに何か掴んでつなげられたらなと思います。準備としてはいかがでしょうか。電車からこの 4週間ぐらいのやつちょっと間空いて、この今日を迎えるにあたっての準備としては、準備はもうやれることはやりましたね。自分の中で、もうこれ以上にないっていうぐらい準備はしたつもりです。ただ、それはもう個々の問題もありますから、これだけの力強さあるんだっていうのは、分かってはいてもあのやられる、でもそれは立ち上がりの2点があのもったいないなって、そうですね、そこが全てだと思うんですね。あれがなければもしかしたら分かんないかもしれないです。ずっと 0-0 で引っ張っていければ、そうです。だからサッカーってそういうものだと思うんですね。あの不可能はないわけですよね。だから選手たちとも、もうその本当にこう 1% の確率だとしても、その最後まで諦めないで頑張ろうって。だからそれをこう選手は頑張ってやってくれたので、あの1点があったと思うんですよ。で最後の1点も結局自分たちがミスしましたからね。あれをこう触らなければ後ろは完全に処理できている、あの人数が整っている状況で触って、それが逆にセカンドボールとして相手に拾われたっていうところなんで、そういう意味で言うと完全にやられたっていうのは2点目ですね。あれはうまかったですね。あの10番のくさびをワンタッチで入れてしまうっていうところはやっぱ技術だと思うんですよ。でそこに寄せきれない、ああいう場面ってドリーグではないんですよ、あそこまでのもの。でもやはりそのそういうそれ以外のところはやはり自分たちの方の集中力、ケレスミスのようなところが視点を招いていたわけであって、だから別にその終わってじゃあ3点取られたから、いや本当は1点だけだよとか、いや本当は 0-0 だったんだよとかっていうふうには言うつもりなくて、選手にはちゃんと3点取られたっていうことを認識させるっていうのが必要だし、でも頑張ったと。だからそれをこうつなげるためにしっかり認めた上で次に進まなきゃいけないなと思ってます。勝ち点3スタート記念すべき、チャンピオンズリーグを第1勝目と言います。クラブとしても初めての一緒で、あの鹿児島の前哨戦準決勝決勝3決勝の時にお伺いしたと思うんですが、この大会の1試合目の入り方、特に強度、1試合目にどの程度出せるかどうか、選手たちが宇宙人にならないかどうかっていうふうに鹿児島の時おっしゃったんですが、その点も踏まえてこの90分の内容出来というのはいかがでしょう。もっと本人ちょっと地に足がつかないかなっていうふうには思っていたんですけれども、自然とここに、この大会が近づくにつれて、トレーニングの雰囲気だったりとか選手の顔つきだったりとか、そういうのはすごく良かったので、今日そんなになんか先日のことをそんなに言うわけでもなくて、どっちかというとその高まっている気持ちをちょっとここに解き放いてあげたいなというふうに思ってたので、そういうような話をちょっとミーティングでして、思いっきり楽しんで、思いっきり前向きに思いっきりプレーしてこいって言ったんですけど、前半見ながらちょっとワンタッチ、ツータッチ、横にワンプレー、ツープレー各選手を見ながらも、この選手ちゃんと入ってるな、ちょっとこの選手ちょっと硬いかなとか、そういうのちょっと見ていたんですけど、そんなに全然なんか宇
中心だったやつはそんなにいなかったかなというふうに思いながら、まあ、ただちょっとここにもっと、ボールを大事にしたいなというふうに思ったんですけど、ちょっとグラウンドの状況だったりとか、まあ、そういうのでちょっと、まあ、そうせざるを得なかったのかなというふうには今思ってますけど、いいと思うんですが、選手交代についてはこれは戦術的なのか、少し明日明後日のことも考えて、まあ、前線の特に 2人を最初にポンポンと変えたというのは、もうそれは2戦目3戦目をちょっと考えて、はい、まあ、温存というか、まあ、ちょっとここに休ませようというふうには思っている。もっと本当はちょっと3点目取ってからでしょうかと思ったんですけど、まあ、そこをちょっと試合の展開見ながらもやっぱり、まあ、一つその前で競り勝てるっていうのがやっぱそのチームにパワーを与えますし、逆に今日はっきりしたのはそこはちょっとこう競り負けるとやっぱ全体的にパワーダウンしてしまうんだなっていうふうにはちょっと逆に感じたので、まあ、うちのその赤星選手のやっぱそのストロングのところはやっぱここにチームに生かさなくちゃいけないので、まあちょっと早かったかなと思いましたけど、まあ代わりに入った30番の吉田選手にチャンスを与える、まあ、一つ若い選手にそういうふうにさせてあげたいなというふうに思いましたし、まあ、最終的に僕は判断して、まあ、そんな、まあ、どうだったかなってちょっと思いましたけど、まあ、そんな悔いはないですけど、はい、鹿児島の時も後ろの前、はい、途中でございますが、以上で今夜の放送はここまで。次回この続きはたっぷりありますのでエンディングとさせてください。それでは、プレゼントコーナーです。特集は終わり、プレゼントコーナーです。はい、投稿メールも今夜はありません。プレゼントコーナーお願いします。番組のエンディング、はい、大丈夫ですか？喋っても大丈夫ですか？はい、じゃあさっさくといきましょう。はい、J3 の藤枝マヨシーの、森島選手、デカ森選手のサイリスパイクを抽選で1名様にプレゼントという企画をやっております。まず、応募方法としましては YouTube のビターチャンネルアカウントをチャンネル登録していただき、ご自身の YouTube アカウントのログインに使っているメールアドレスから週明け 11@gmail.com 週明け 11@gmail.com までに住所、氏名、番組の感想を書いてお送りください。参謀長への質問、マナちゃんへの質問、自分でちゃんなんかつけちゃった番組への感想などを送っていただければなと思います。ちなみに、抽選するのはマナでございます。私が選ぶのでよろしくお願いします。それじゃあ番組これで終わります。皆さんありがとうございました。カメラ変えてください。動画になります、はい、以上で今夜の放送終わり。いろいろ諸事情ありまして、なぜこれで終わるのかも、週明けプラス等で話します。皆さんおやすみなさい。この続きは必ずやりますから見てね。おやすみなさい。